するとそこへ影から様子を見ていた狼がやってきました。ことを聞いたぞ。俺は今とっても腹ペコだ。美味しそうな小ヤギたちみんな食べてやろう。ただいま、お母さんですよ。開けてちょうだい。違うよ、お母さんはそんなガラガラ声じゃない。お母さんの声はもっと綺麗だよ。お前は悪い狼だろ。失敗失敗、声でバレてしまったか。よし、それなら声を真似してみよう。これでオッケー。よし、次は成功するぞ。ただいま、お母さんですよ。開けてちょうだい。ああ、お母さんの声だよ。待って、お母さんなら手を見せてよ。あ、手が真っ黒だ。お母さんはそんな手じゃない。騙されないぞ。お前は狼だ。ちぇ、また失敗か。利口な子ヤギたちめ。よし、粉で手を白くしたぞ。これでよし、今度こそ成功するぞ。ただいま、お母さんですよ。開けてちょうだい。ほら、真っ白な手ですよ。早く開けてちょうだい。お母さんの声だ。真っ白なお母さんの手だ。今度こそお母さんが帰ってきた。わーい、お母さん、お帰りなさい。お帰りなさい。隠れたって無駄さ。みんな探して食ってやる。そら、お腹がパンパンだ。なんだか急に眠くなってきたぞ。